ポポルポフ第12章双子がシバルバへ行く。フナフプーとイシュバランケは道を駆け下り、いくつもの川や谷、林を越え、血の川にやってきました。この川の血に触れると命を失うのですが、二人は吹き筒を川に渡して血に触れずに渡りました。やがて黒い道、白い道、赤い道、緑の道のある十字路へやってきました。そこでフナフプーはシャンと呼ばれるかに命じました。この黒い道がシバルバへの道だ。先に行ってシバルバの主たちを順に一人ずつ刺してこい。そして奴らの名前を聞き出してこい。シャンは黒い道を進んで行きました。シャンは飛んでいくと一番最初に座っているシバルバの主を刺しました。しかしこれは木の人形だったので何も言いませんでした。次も同じでした。次にシャンが刺したのは本家名でした。彼はシャンに刺されて、愛と声を上げました。すると次に座っている者が本家名に聞きました。本家名、どうしたのかい？シャンは次に座っているシバルバの主を刺しました。それはウクカメで彼も愛と声を上げました。するとその隣に座っていた者が聞きました。ウクカメ、どうしたのかい？こうやってシャンはシバルバの主たちの名前を聞いてしまったのでした。やがてフナフプーとイシュバランケイはシバルバの主たちのところへやってきました。若者たちよ、よく来た。シバルバの主様にご挨拶しなさい。シバルバの主の一人が木の人形を指さして若者たちに言いました。いや、これはただの木の人形だ。そしてフナフプーとイシュバランケイはシバルバの主たちの前に進み出て挨拶しました。ご機嫌いかがですか？本家名様、副家名様、スキリパット様、クチマキク様、アハルプー様、アハルクアナー様、チュアミヤバック様、チュアミヤホロム様、パタン様、クアラシック様、キクレイ様、キクリシュクワク様。フナフプーとイシュバランケイはシバルバの主たちの名前をシャンから聞いて知っていたのでした。シバルバの
主たちは自分たちの名前を知られたくなかったので驚いてしまいました。それでもシバルワの主たちは若者たちを任してやりたくて命じました。若者たちよ、そこの石に座りなさい。しかし、若者たちは言い返しました。これは焼けた石だ。私たちの座るところではない。このようにして二人は父たちのようにシバルワの主たちに負けなかったのでした。